こういった有名なものがありまして、中でも阿波踊りなんかね、非常に有名で、またついつでもエナジーセキュリティ、お金、エコノミックエフィシェンシー、環境、インバイロメント、安全、セーフティーの 3E プラス S をクリアできるように、地域によるエネルギーシェアをすることを提案します。風力発電、ビルの屋上での太陽熱発電を考えました。比較的やっぱり皆さん非常に勉強されてもよくわかる内容です、非常に感心しました。経済産業省の重田長官、お疲れ様でした。子供向けにですね、きっちりエネルギーのですね、基本から学んでもらって、再生可能エネルギーの位置づけというのをですね、きちんと学習してもらうということを今回目的にですね、発表会をやりました。当初我々が考えていたですね、子供っていう発想よりもですね、むしろ大人の方の発想に近くてですね、エネルギーとしてきちんと考えているということがですね、非常によく分かりました。はい、笑顔で行きますよ、見てください、こっち、はい、チーズ。